ざいます。今日は先ほど拝見いたしました国家の滅亡について語りたいと思います。J'aime pas les bourrins qui confondent le tchador et la burqa. Persuadé que tout bon braqueur porte une casquette et une grosse barca. On te fait gober que tu vis le pays de si je veux GK. Et les moines ont beau changer d'habit, putain ça le fait toujours pas. エリック・バレット監督、最近フランスノワールものの、新鋭っていうのは結構出てきてますけれど、リュック・ベッソンを見習った世代っていうんですかね。この世代のノワールアクションって非常に軽くて、やっぱりジャンピエール・メイベルとかを見習ってほしいなとは思うんですけれど、このタイトル「国家の滅亡」というふうに聞きますと、とてつもなく巨大な組織に立ち向かうみたいなイメージありますけれど、実際見てみるとこの国家の側の方も大変なわけですよね。どう大変かっていうと、選挙が迫ってるわけです。権力の座を維持するために最後の賭けをしてるわけですよね。殺し屋を使ってその裏取引をなんとかうまく成立させようとするわけなんですけれど、それに対して主人公たちは一刑事でしかないわけですけれど、偶然にその殺し屋の殺人現場に出くわして滅亡の一部を目撃することになるんですけれど、アクションの見せ場としては犯人を追いかけるし、スピーディーにちゃんと撮れてますけれど、階段を駆け上がる犯人をわざわざリフトに乗って追いかけるシーンがあるんですけれど、このロープウェイってあれですよね。ジャック・リベットのセリーヌとジェリーは船で行くとわざわざ使うってところに、これなんだかんだ言ってリベットへオマージュを捧げてんのかなって思ったりして、むしろ刑事の方はそんなに大きな重きを置いて描いてるわけではなくて、失脚寸前の政府のために動いてる人間たちの悲哀みたいなものが感じられて、トニー・スコットの作品に「エネミー・オブ・アメリカ」ってありましたけど、あれは国家の側がただのコンピューターオタクにしか見えないみたいな描き方になってましたけど、あれはやっぱり人物として分かりやすく配置するためにああいう小規模に見えるような見せ方になってしまったわけですけれど、これの場合は本当にそんな国家が絶対的な権力持ってるわけじゃないんだっていう前提でできてます。巨大権力みたいなそういうイメージっていうのが払拭されて、もう良くも悪くも底の知れた民主主義の中にいるのだなっていうのが分かって、悪役の殺し屋は冷酷無比なんですけれど、見てると意外に同調してしまいます。それではまたお会いしましょう。On fait avec, ils pourront jamais nous piller. Faut tout pour faire un monde, faut juste le gérer. C'est on a speeding, le compte chilling, le top beating. On fait nos packs, tout se plaît, on aime pas, ouais. On force les lignes, elles stop péding. On porte les rimes, on les visages de tes on aime pas. C'est on a speeding,